ほんでちゃんと掘ってきてもらうからな。なんとちょっとです。あれやろかしもしたったらした。なん中に入れたる者はこの辺りに住まいいたす死んでろうと申すものでござる。それがしママ母と二人の姉を持ってござるが、ことのほかはわし一人で毎日私をこき使いまするによってほど迷惑いたすことでござる。それらによってこんにった三人がふと海へ参ったの幸いに家を逃げ出し、はるか3000里の旅に出てござる。まずは山向こうの里へ参って何ぞ恵んでもらおうと存ずる。なずそろりそろりと参ろう。いやまことに私の生まれと申すは猿やぶの中まばゆく光る竹が川上からどんどん流れてきたところをじいさまがすっぱりと切って中を開けると親指ほどのそれがしが生まれてきたそうでござる。それより老夫婦に育てられ浜辺でいじめられていた妻を助けまさかに担いで入場へ猿カニブスとともに鬼退治へ参り、鬼が捕まえていた旗をいする背中が焼けているタヌキ空飛ぶ豚などを助けてござる。ながらじいさまは魔女の毒リンゴを食べてしばあさまは7人の侍に襲われついにママ母に拾われたことでござる。おや何かと申すちはや道に迷う。ここはどこじゃ。これがし山向こうの里へ行く道を歩いていたはずじゃが、いつの間にやら道を踏み外しこのような深い森の中へ迷いこようでしもうた。いやかようなこともあろうと存じ、それがし米粒を少しずつ落としながら参ってこれをたどって戻れば山道へ戻られることであろう。急いで戻ろうと存ずる。いやまことにこの山には人を襲う獣が多いと申すによってはよう山里へ着きたいものでござる。いや何かと申すちはやいよいよもにこれはいかなこと。山道へ戻るはずであったのにこりゃ最前の深い森へまた出てしもうた。この道をこうたどってまいれば森へ出る。米粒をたどってまいれば森へ出る。ああ日がくるるわくるるわ。なぜ日に及ばぬ。今日はここのとで夜を明かそうと存ずる。まずこの辺りの枯れ草を集めて火を起こそうと存ずる。
ことのほか腹が減ってまいった。この分ならば米粒を落とさずにまいれば近頃残念なこともいたいた。さて幸いこれへ参るろしすがら火打ち石を拾うてござる。さらばこれで火を起こす。カッチカッチカッチ怒ってまいる。おお、火が起こった火が起こった。さてもさても今日は寒いことでござるわ。その上何日も物を食べておらん。凍え死にが先か空腹で死ぬのが先か。焚き火の向こうに幸せそうな顔が見えてまいった。上と空腹のあまり幻が見えてきたものかしら。ああ、いかんいかん。このようなところで寝ては死んでしまう。いいや眠ってはならん。いいや眠ってはならん。ああ、眠る。あの世にでも焚き火の向こうに怪しいおっさんおっさんにおっさんとあの世ではないあゆを起きおらぬかいやいなどない。あよ起き。わしは誰じゃ。金ならば持っておらんぞ。金などいらん。それじゃやっぱり。わしは焚き火の神じゃ。焚き火の神。さよ。これは焚き火の神なるが。さるしさんやってその火打ち石の中に閉じ込められていたが今汝がその火打ち石を見たにぶったによってこれまで
魅惑しておりました。何卒お助けくださるおならばかたじけのうござる。さてさて哀れなことじゃ。いかにもこの焚き火の神がそなたを助けてやろうぞ。それはありがとうござる。これよりしては願い事は言え三つまでならば願いを助けてやろうぞ。なんじゃ三つの願いを叶えてくださる。なかなかありがたや焚き火の神様、このような奇毒なことはござらぬ。礼には及ばぬ。さあさああよう三つの願い事を言え。それならば遠慮の申し上げましょうが、教えてください。どのような願い事でも叶えてくださると。どのような願い事でも叶えてやろうぞ。はい、質問に答えた一つ。待ってくだされ。待ってやろう待ってやろう。二つ。そうでは今のなしにしてくだされ。なしにしてやろう。はい、三つ。見事三つの願いを叶えてやったぞ。それではさらば。待ってくだされ、待ってくだされ。という展開はなしでござる。これはなしか。ちゃんと三つの願いを叶えてください。ああ、三つの願いを叶えてやる。さあさあ、前を願い事を言え。それならばこの三つの願い事を100にしてください。というのもなしじゃ。なかなかちゃんと願い事を三つ言え。かしこまってござる。本当に何でもようござるか。おお、何々と叶えてやる。何がよかろうぞ。あ、いや、みどもはことのほか空腹じゃによって食べ物を出してください。それでよいのか。なかなかおいしいものをたらふく食いとうござる。まことにそれでよいのじゃな。どのような願いでもたえてやろうぞ。そのように仰せられるとちと迷います。何事も思いのままにかなうのに食べ物に使うのはちともったいない。それならば私を殿様にしてください。なんじゃ殿様に。なかなか。それならば殿様にしてやる。殿様と殿様。と焚き火の神が印を結ぶと、みどもは立派なお城の天守閣に目の前には見たこともない料理が取り並べてあり、左右には美しい美女が皆それがしにかしづいておる。蔵の中には見たこともない金銀財宝が取り並べてあり、いやと毎夜の主演三昧。一夜のうちの変わりように他の男は使えるだけの金を使う毎日。国中より美人を招き、庭には酒の池、肉の柱をこしらえて、あなたこなたより珍品名品を集めた。あまりに珍しいものを欲しがるあまり、怪しげなる商人よりアホには見えぬと
着物を着そうか町を真っ裸になって練り歩くします。さりながらこの金も元はといえば皆谷の年貢殿様の老子を支えるために法外な年貢を絞り取られ領民たちは餓死寸前。召し使う侍たちももはやかなわじと思うて菩提寺へ参ったところも後より謀反に遭い寺に火を放たれてもはや逃げることもかなわずして最後の言葉に是非に及ばず一言つぶやいて哀れ殿様は自業自得の最後を遂げたという将来が待っている。これでよいか。やめますやめます。やめるか。そのような人生はまっぴらごめんでござるぞ。それならば次の願いを言うてみよう。私の身の上に殿様はちと高望みでござった。それならばそうじゃ、殿様に仕える臣下にしてください。何臣下？なかなか人々のこと、民のことを十分に考えて殿様に進言する偉いご家老になりとうござる。それならば臣下にしてやろう。臣下気がつくとそれがしは森を出てとある里に着いた。一文なしで困っていたところをふと宿屋の女主人の目に留まれ、あまりに不憫と一夜の宿を貸してもろうた。親切な宿屋よりわずかばかりの路線も到来して都へ赴く長い旅路。都へ着くとそのままになんとか口を乗りする仕事につき煉獄に励む毎日。その甲斐あって宮中の仕事にありつき、ついには帝に仕える大臣となった。田舎から都へやってきて早十数年。身どもも弱いが60を過ぎ、欲しいものは皆手に入れた。それながらこの寂しさは何であろうと、仕事一筋出世一筋にこだわったあまり、嫁や子供は皆それがしを空気扱い、家にいても口をも聞か。また出世するということは人を蹴落とすということ。仲の良かった人々を出し抜いてこそ今の地位があるというもの。我が一生果たしてこれでよかったものかと考えていたところ、にわかに目の前が真っ暗になる。ふと気がつくと、そこは田舎の里。親切な女主人の宿屋であった。さては今のは一睡の夢であったか。都へ登ることの虚しさを悟った男は、それよりもと来た道を戻り、我が家へ帰り、ママ母と一途な姉上にいびられて一生を
踊るのは無本で焼け死ぬよりももっといられるわ。それならば他の願いを言うてみよ。心得ました。殿様でも臣下でもなければ、そうじゃ、神様がよい。神様ならば何でも思いのままになる。私を神様にしてください。や神様じゃな。神様神様と焚き火の神が三度印を結ぶと、それがしの体はだんだんと大きくなって、ついには立派な神様になった。大神様の花より出て神様となったかの男、その姿が大きくなって足元を踏めば自身のいることでこの世のすべて神となった。さりながらまさにやりたい放題とは彼のとがもない蛇をいじめたり、天に住めるアメルイエ様の田畑を荒らし、相場を殺し、お屋敷を自分のクソまみれにして、ついには姉神様を洞窟の中へ閉じ込めて、その前で裸踊りをする。神様たちはどうでも悪態を許せず相談をいたし、ついに男は道端の小さな火打ち石に封印された。で、するとこなど。そうなのじゃ。実はわしはな、以前はそなたと同じ人間であったが、神様の願いを叶えてもらい、自身神となったはよいが、あまり悪うてその火打ち石の中へ閉じ込められ、人々の願いを叶えてやるという罰を与えられた。この先何人の願いを叶えたらよいやら、いつ許してくださるるやら、それまでは何千年何万年もこの石の中へ閉じ込められて転がっておらねばならぬのじゃわ。まあよいわ。はよ次の願いを言え。それならば私の願い事を申し上げましょう。まず一つ目の願いは、私に握り飯をくだされ。なんじゃ。握り飯が欲しいのか。なかなか。お心得。そこから出てくるの。いやいや、ただこう空中からポッと現れるかと思わておりました。嫌なら返す。ありがたく頂戴いたします。次の願いを言え。二つ目の願いは、私を都へ連れていてください。なじゃ都へ。なかなか。心得た。よ都。ここは都朱雀門の外でござるか。その通りじゃ。こなた本当に神様でござるか。疑ってきたのはい。おい。疑ってはおりませぬ。としてよ。
さ最後の願いを言うてみよ。それならば最後の願いを申しましょう。私の最後の願いはこなたを自由にすることでござる。なんじゃ、身どもを自由にすると。なかなか。これはまたなぜに。さればそのことでござる。私もいろいろと願い事を考えておりましたが、ふと合点いたしました。所詮身の丈に合わぬ願い事や幸せをつかんだとて、そのまま幸せになりましょうぞ。人と申すものは分相がよいとやら申しまする。苦労して我が手で掴んでこそ、そのありがたさもわかると申すものでござる。私も誠意を抱いて働いて、我が手で幸せをつかもうと思いました。それを気づかせてくだされたこなたに、私からささやかなお礼として自由になってもらいとうござる。長い間その火打ち石の中に閉じ込められていたが、そなたのような人間には初めて出会うた。何かさてありがたくここから離れ天に帰るといたそう。さりながらもはや世の神々を誉らせられるなら、末なもう天から我々人間を見守っていてくだされ。よう、その願いを叶えては願いが4つになる。何かさてこれからは心を静かにして天よりそなたたちを見守るであろうぞ。それはありがとうござる。そなたも即祭でな。時がなたれし焚き火の神、時がなたれし焚き火の神、慈悲ある者の優しさをありがたやとて天上し、男の行く末見守りたないば。男は谷を見送りて、夢より覚めたる心地して、夢より覚めたる心地して、ひとり里へ